反面ですね、これあまり長くやり続けると、自社でその求人票を書くノウハウっていうのがね、なくなってしまうわけですよね。雇用形態みたいな大事な話最後でいいのかって思う方いらっしゃると思うんですけど、最後でいいんです、これ。はい。皆さん、こんにちは。人事コンサルタントの山際です。今日の動画はですね、企業の採用担当者向け、大企業から中小企業まで、どなたでも使える内容になっております。何をやるか。今流行りのチャット GPT でですね、求人票を書かしてみようということなんですね。で、チャット GPT は、先日私もちょっと別の動画撮りましたけども、仕事を探している人、求職者の人が自己 PR とかですね、あと学知化とかで書く方法というのをお伝えしました。で、今日はですね、逆に企業側がね、求人票を書くっていうのって、実はこれは直接会社で書いてるケースっていうのはあんま多くないんですよね。実際のところ。多くはですね、求人のエージェント、転職エージェントですよね。ヘッドハンターと仕事の契約をするとですね、向こうの担当者が来て、会社に来てインタビューしてくれて、それで記事を書き起こすというようなことになっているケースが多いと思います。それとセットの契約になってたりとかするんですけれども、ある意味ね、求人広告も出してくれて、求人票も作ってくれて、いいと言えばいいんですが、反面ですね、これあまり長くやり続けると、自社でその求人票を書くノウハウっていうのがね、なくなってしまうわけですよね。で、これ反対の立場で考えてみると、非常におかしなことになっててですね、例えばですね、学生さんがね、自分の自己 PR を誰か他の会社に書いてもらうっていうのが分かったら、普通企業はその人採用しないと思うんですよ。でも、企業って求人票書くのとても難しいし、時間もかかるし、最大の難しさは何かっていうと、自分の会社の良いところを自分で客観視して、それを文章に書き起こすっていうのは、これはめちゃくちゃ難しいんですね。学生さんが学知化書くの難しいと、自己 PR 書くの難しいって言うじゃないですか。で、企業がそうなんだとか思ってるんですけど、逆の立場になると、企業の人事部が自分の会社の良さをちゃんと伝えるっていうのが、いかに難しいかってことなんですね。で、できないし、量も多いから、アウトソースしちゃうわけですよね。他の人に頼んじゃう。でね、これね、本当にこの人を集めるっていう基本のところを人任せにするとあんま良くないんですよね。だからなんとか内製化したわけですよ、本当は。採用広報っていうね、概念も最近出てきました。自分の会社のことをいかに外部に魅力的に伝えるかってもうこれ技術だし、もう無形の財産なんですよね。これをやらない会社が多すぎると。でも実際できないと。難しいから。それで外に頼んじゃうんですけど、そうすると中がどんどん弱体化するっていう、こういうジレンマの中で戦ってる企業の方が多いと思うんですね。で、そんな折、チャット GPT っていうのが出てきてですね、なんとなく使えそうかなという雰囲気はあるんですけど、これ、実際触ってみられた方はね、わかると思うんですけど、意外に思い通りに出てこないんですよね。で、今日はですね、それの解決策でこのやり方あるよっていうのをちょっとお話ししたいと思います。で、まずですね、求人票なので、架空の会社を作んなきゃいけないんですけども、こういう求人があるとしてということでちょっと設定してみました。で、職務名はですね、ホテルコンシェルジュにします。で、勤務地は沖縄県那覇市、住吉町2丁目。実際にこの住所はあるんですけど、今ここはですね、ホテルはありません。一応ここに立ったらということですね。で、雇用形態が正社員。で、会社名は沖縄ハイサイホテルと。これはもちろん存在しない名前なんですけれども、あってもおかしくないような名前ですね。ハイサイって、こんにちはみたいな沖縄の挨拶ですけれども、沖縄ハイサイホテル。で、業種はですね、観光業って書いちゃえば当たり前なんですけど、ちょっとチャット GPT にね、多少ヒントを与えなきゃいけないので、今回ですね、国内外からのツーリストを迎える4つ星ホテルの観光業だよということにしてみました。で、これでですね、実際に GPT-4 を使ってですね、ちょっとやっていきたいと思います。で、GPT-4 の方がですね、3.5 よりも最近ちょっと性能良くなってきているので、こっち使っていきたいと思います。学生さんの学知化動画をチャット GPT でやるときは、3.5 の無料の方でやったんですけど、企業の方だったらね、1アカウントあたり多分20ドルなんで3000円ぐらいですか月。そんな高くないので使えるんじゃないかなと思います。で、その GPT-4 で今日ちょっとやっていきたいと思います。で、ここでですね、ちょっと音声入力使いますけれども、以下の会社の正社員を募集する求人票を作成したいと思います。下記情報を参考にして魅力的な求人票を作ってください。こんな感じで言ってみました。そうするとですね、はい、出てきました。沖縄ハイサイホテル正社員募集。
ホテルコンシェルジュ勤務地、那覇市住吉町2丁目、雇用形態正社員と。ここまで順調ですね。会社概要。沖縄ハイサイホテルは、国内外からの旅行者を温かく迎え入れる四つ星ホテルです。沖縄の文化と自然を愛する私たちは、お客様に忘れられない滞在体験を提供することを使命としています。観光業界において、私たちは地域社会と密接に連携し、沖縄の魅力を世界に伝える役割を担っています。いいですよね。会社概要。職務内容、ゲストのチェックイン、チェックアウトの手続き、観光、レストラン、交通手段などの情報提供と予約サービス。その他職務内容も実際ありそうな中身ですよね。それから求める人材。こういう人が欲しいよと。提供するもの、給与体系、社員研修プログラム、昇進キャリアアップの機会、健康保険、雇用保険ですね、社会保険、社員宿泊割引制度になってあるんだな。それから応募方法ですね、履歴書と職務経歴書を送ってくださいと。さて、これ出たんですけど、どうでしょう。ちょっと内容的に薄いですよね、ちょっとね。薄いので、あれ書いてくれ、これ書いてくれってやっていくんですけど、そうするとですね、結構手間がかかるぞという話なんです。で、これをもっとね、早くやる方ないかなということなんですね、今日お話しするのは。それで今日使っていくのはですね、ChatGPT の AI をカスタマイズして自分の好みの出力を得るためにですね、簡単なプログラミングですね。プログラミングつっても数値いらないので、言葉でできるプログラミングなんで、これ誰でもできるんですけれども、これを私の方で今ちょうど作ってるのがあってですね、それの改良を重ねていたところ、だいぶ使えるようになってきたので、今日はちょっとそれのお披露目も兼ねてですね、やっていきたいと思います。ちなみに、この求人票クリエイターっていうのは、1.0.3 になってますけれども、最初作り始めてそうですね、3日ぐらいでこのレベルまで来ているので、皆さんもノウハウさえあればですね、できると思います。はい。それではですね、早速行ってみましょう。それで、これカスタマイズしているので、本当いろんなことができるんですけれども、まず最初に職種名、勤務地、雇用形態を入力してくださいと。こういうところから行きたいと思います。最初にまずこれ聞いてねっていうのをあらかじめプログラムの中に入れてあります。で、こうやって点で区切ってですね。はい。で、ここは、ちょっと消しておくと。で、まずこれを入れます。そうすると、ここに出てくるの You っていうのなんですけど、これは私ですね。で、この求人票クリエイター 1.03 っていうのが、この GPT の名前です。はい。で、次に企業名と会社の業種を入れてくださいというので、先ほどの企業名、会社名と、これ仮名は取っておきましょうね。はい。それから業種。これをまた点で区切って入れます。はい。さあ、ここからがね、ちょっと面白いことなんですけど、会社の文化、風土っていうのはね、本当にそれぞれじゃないですか。なので、そこから先の文章をですね、ちょっとある程度企業文化風土を踏まえた形でライティングしてもらおうというので、これちょっと工夫を入れてます。で、あんまり細かくなっちゃうとわかんなくなるので、一応4パターンにしてます。で、一つの軸は、柔軟性と安定性っていうね、この両極。で、もう一つが外交性と内向性というような形で、この4証言でですね、どれに一番近いですかというようなことをここで聞いています。で、ABCD って出てきてるんですけど、革新型文化、主語型文化、仲間型文化、結果型文化みたいなことになってるんですけど、ABCD の中からあなたの会社で近いのどれですかと。今回はちょっと C にしときましょうか。C というのは仲間型文化、コラボレーションと従業員の幸福を重視する文化、社内のコミュニティ感と従業員のエンゲージメントを大切にし、人材の成長と支援に焦点を当てる。非営利組織やサービス業でよく見られると。ホテル業なんでサービス業なんでね、これでいいと思います。はい。で、これで C 入れました。で、そうするとですね、まずこの求人票クリエイター何をやっているかというと、今私が入れた情報のここで確認をしています。職種名、勤務地、これで間違いないですねと。会社の文化と風土まで入れました。はい。で、これを前提にしてですね、求人票作成フロー、これから実際に始めていきたいと思いますので、スタートと入力してくださいと書いてあるので、スタートと入れてみましょう。はい。それでスタートボタンを押しました。押すと、このようにですね、これからどの項目で書いていきますよというのが出てきます。で、仕事の目的、仕事の内容、それから職場の文化、働き方、成長の機会、一日の業務の流れと、等々こう出てくるんですけれども、これは求職者の人って知りたい情報がいっぱいあるわけですよ。で、いろんな会社の求人票を見るとですね、本当に知りたいことが全部変えてあるっていう会社は実は
あんまりないんですよね。なので、このぐらい書いとくといいよというのを全部で12項目。それで13項目目にですね、実は類似の職種の報酬調査も一緒にできるようにしてあるという内容になっています。はい。で、まず第1項目目出てきました。この仕事の目的は何かと。コンシェルジュの役割は国内外から訪れるゲストに忘れられない滞在体験を提供することです。この仕事の核心はホテルの顔として温かみのあるおもてなしでゲストを迎え、彼らのニーズを理解し、快適で充実した滞在を実現することにあります。具体的には滞在中のアクティビティと手配、レストランや観光地の推薦、特別なリクエストへの対応などゲストの期待を超えるサービスを提供することで沖縄の魅力を最大限に伝えることですと。はい、出てきました。まあまあかなと。ね。まあそんな長くないですけど、まあわかる。この GPT は、この内容で OK であれば OK と入れると次に行きますし、なんか直したいところがあれば、直すというと、もう一回書き直してくれるというふうになってます。なので、まあこれまでですね、エージェントに頼んで、とかってここあれなんで直してとかっていう、そういうやりとりが一切なくなってですね、自分のところで一撃で作れるようになるということなんですね。はい。で、まあこれ一応 OK しましょう。で、次、この具体的な仕事の内容はというところに行きます。で、ここもですね、ある程度、カスタマイズができるんですけれども、一応今回はですね、準備、それから計画を立てる、そして、その次出てきますね、計画の実行。ね。まあ、言ってみれば PDCA みたいなものですね。それの、まあ、フォーマットに従って、求人票に各文章を書いてくれと。はい。で、計画の実行。で、結果の確認と。そして、次回以降への改善点まとめ。っていうので、PDCA とフィードバック。この5ステップをですね、ここに書いてあります。はい。で、こういう具体的な記述っていうのがやっぱり求職者から見ると、この不安要素をなくしていくっていうために大事なんですよね。なので、ここも一応 OK というふうにしてみましょう。はい。次は3番に移行します。3番は職場の文化、働き方。成長の機会ですね。で、ここで実はさっき冒頭で入力したタイプ C っていう職場文化を選んでいるので、それにのっとってですね、大事なことをここで書いています。で、今ですね、キャリア成長の機会、それからワークライフバランス、組織文化、こういうところを書いてくれてるんですけれども、ここも何を書くかっていうのは、そのクライアントごとにですね、カスタマイズが可能です。今この 1.0.3 っていうのは弊社の求人票のアップデートのためにちょっと使い始めたところなんですけれども、一般的にこういうことを知りたいはずだよねというのを入れてあるので、いじらなくてもこのまんま使っていただけるかなというようにも思います。はい。キャリア成長ですよね。成長、それからワークライフバランス、組織の文化、マネジメントのスタイルどうなっているのか、職場の環境、ね、仕事の内容、評価制度、ダイバーシティとインクルージョン、多様性ですよね。あと企業の安定性、将来性、これも大事ですよね。あと報酬について、どういうふうに考えてるとか。ここぐらいまで書いといてくれるとですね、なるほどと、沖縄ハイサイホテルいいホテルじゃないかと、応募してみようということになるんじゃないかなと思います。さあ、で、これまた OK ですね。OK 出ます。さあ次、何か。1日の業務の流れ。これね、意外に書いてない人が多いんですよ。で、1日の業務の流れはですね、1日出勤するとね、どんなことになるのかということで、ホテルコンシェルジュとしての流れはね、こんな感じでなってるんですけども、一応これね、裏のプログラムで9時から18時をベースにしてやってくれって書いてあるんですけど、ホテルコンシェルジュって8時間勤務じゃないじゃないですか。なので、ここでちょっと例の修正機能を使ってみたいと思います。ホテルコンシェルジュの1日は、朝の9時から出勤して、夜勤を含んで翌朝5時までの勤務体系という前提で1日の業務の流れを書き直してください。さあ、これはね、結構プログラムにないことを言ったので、どこまでできるかわかりませんが、さあ、書き直しを始めました。いいですね。朝9時から翌朝5時までの勤務体系。前提にしています。多いですね。9時出勤。朝のシフト開始前に前日の夜間に発生した特別の事項やゲストからのリクエストを引き継ぎ行います。いや、これかなりリアルだな。ね。自分で作って自分で感心してるんですけど、やっぱりこれ僕がすごいんじゃなくて、GPT-4 がすごいんですよね。日中の業務、ゲストサービス。で、昼が
15時。うん。まあ、かなりリアリティあるんじゃないですか。で、夜のイベント。で、18時ゲスト対応、ディナー、夜のアクティビティ。9時から夜間の業務。夜間チェックインするゲストの受付。翌日のアクティビティの確認と準備。これは深夜のサポートですね。深夜に発生するゲストからのリクエストに対応し、必要によって翌日への準備と。3時からは夜間業務のまとめと翌日準備。夜間に行った業務の報告書を作成。翌日向けての準備。5時退勤と。ね。夜間シフトを終え、翌日の業務に備えて退勤しますと。もういいですよね。ちょっと無茶ぶりしたんですけど、なんとかできました。ね。で、これで OK だったら OK と入れてくれと。これだいぶうまく書いてくれたんで、これ OK で次行きましょう。次は5番ですね。5番は何だったかな。仕事の中身をもう少し具体的に教えてください。で、これもですね、意外に書いてる人少ないんですけど、Q&A なんですよね。誰もが聞きたい話ってあるじゃないですか。それを Q&A でピックアップして、書いてくれというプログラムが、中にあるわけですね。それを今 GPT-4 はコツコツと実施してくれているという状態になっています。はい。主な業務は何か、特殊なリクエストにはどう対処するのか、言語の壁はどのように乗り越えるのか、ゲストの滞在を特別なものにするための秘訣は何か、ストレスの多い状況をどのように管理しますか。これありますよね。ホテル、接客業はね、ストレスがもう変わりますよね。で、コンシェルジュとしてのキャリアパス。ね。マネジメントポジション。専門分野でのコンサル。ね。仕事のやりがいは何か。ね。世界中から来るゲストとの出会いが日々の仕事を新鮮で刺激的なものにしています。なかなかよく書けてますよね。はい。これで OK をしましょう。さあ次、項目の6番目。ちょうどここで半分ぐらいなんですけど、このぐらい書いてもですね、説明足りないってことはないと思うんですよね。で、ここでね、よくね、出てくるのが求める人材像っていうのがあるんですけど、僕はあまり求める人材像ってのは好きじゃなくて、どういう人がこの仕事に向いているのかということを書くべきじゃないかなと思うので、6番はこういった方におすすめということにしてます。そりゃほっといても経験者応募してくるんですけど、その採用の間口を広げるためには未経験の人だけど興味がある人にどれだけアピールするかっていうのも大事なんですよね。そういう意味で少し幅広に書いた方がいいと思いますので、このような書き方になってます。こういった方におすすめ。コミュニケーション能力、ホスピタリティ精神、問題解決能力、多文化理解、自己成長と。いい内容ですよね。はい。さあ次、OK と入れて次行きましょう。7。今度はですね、もうちょっと幅広く人を募集したいので、いずれかに該当する方大歓迎ということです。これはどっちかというと、スキルに結構紐づいたものになるんですけど、一つは言語スキルですよね。中国、台湾、あるいは韓国、それからタイとかマレーシアとかね、そういうところの言語を話せる方はいいと思います。あとサービス業での経験、チームワーク、気配り、柔軟な対応とストレス耐性、新しい知識を学び続ける意欲、リーダーシップ、文化や伝統ですね。沖縄の文化や伝統はね、本当に素晴らしいものがありますからね。これを紹介できるっていうのはね、歓迎されますよね。それから IT ツール、人とのつながりですね。はい。これもうまく書けたので、この次行きましょう。さあ、8番は何かと。8番はですね、この仕事をお勧めする6つの理由っていうのを書いてみました。で、ここまで来てだいぶ心は動かされていると思うんで、じゃあどういう他の仕事何が違うのかということはしっかり PR したいわけですよ。はい。それを6つピックアップしてくださいというふうに言ってます。多様な人々との出会い、ホスピタリティスキルの習得、キャリアアップ、チームワークと協力の文化、言語能力の活用と向上、あと沖縄の魅力を伝える使命感。ね。沖縄に興味がある人はね、働きたいと思うんですよね。これからね、どんどんホテルできているんですからね、沖縄はね。はい。このまま OK なんで次行きましょう。次はそう。これもね、書いときたい。あなたのキャリアへのポジティブな影響。このホテルコンシェルジュ、沖縄のホテルコンシェルジュの経験が、どのようなね、将来性につながるのか。っていうことをちょっと書いとくとですね、仕事応募しようかなと思ってる人のこのイマジネーションとはね、将来への夢みたいな
希望とか、そういうものを刺激できるので、ここはしっかり書かせたいわけですよ。ね。はい。ネットワーク、業界関係者との出会いね。確かに広がるかもしれないですよね。あとコミュニケーションスキル、問題解決能力、リーダーシップの発揮、育成、自己管理能力。ね。これは確かにホテル業界、コンシェルジュだったら鍛えられそうですよね。はい。ここもひとまず OK としましょう。実際に求人を書くときには、こんなにOK 連発せずにですね、もうちょっとこれも加えてとか、あれも加えてみたいな、そういう話あるんですけれども、はい。次、雇用形態。雇用形態みたいな大事な話最後でいいのかって思う方いらっしゃると思うんですけど、最後でいいんです、これ。人間って感情で動くので、まず最初に感情的要素を書きます。そして最後に条件面なんですよ。ね。これ普通みんな間違えてますね。条件面しか書かない求人票がどれだけ多いことか。だから人集まらないんですけどね。その辺をコンサルティングするのも私の役目ですね。これも OK と。本当だったらもうちょっと書きたいんですけれども、とりあえず OK にしましょう。さあ、雇用形態が決まりました。次何でしょう。11番。報酬ですね。報酬は経験スキル、そして業務の成果に応じて市場競争力を持った条件で提示します。正社員としてのホテルコンシェルジュの初任給は以下の通り。基本給は20万円からスタート。年2回賞与があるよと。手当は充実している。時間外、深夜勤務、交通費、福利厚生、社会保険完備ということになります。はい。ここは割と一般的なことありますけど、この辺はね、逆に皆さん書きやすいと思うんですよね。ここは苦労しないと思うんですけど、前半部分が難しかったと思うんですよね。はい、次、12番。ここでですね、会社の詳細、ここで初めて会社の、一般的なね、ことの情報を集めていくと。いろいろこれ補足して書いてくれますけども、こういうところですよね。結構膨らましてくれてますね。国内外からのツーリストを迎える四つ星ホテルとして、宿泊サービスの提供、レストラン運営、イベントの企画運営などを行っています。会社の文化と風土は、仲間型文化を採用し、従業員の協力と成長を重視する。職場、環境ですと。チームワークと相互支援の精神を大切にしていますと。ことかな。はい、従業員一人一人が働きやすい職場を目指していますと。いいですね。はい、沖縄ハイサイホテルでは従業員が自らの能力を最大限に発揮し、成長できる機会を提供することを重視しています。結構膨らましてくれますね。最後。ここはクロージングのところですからね。上記内容で良ければ OK と入力してください。修正したい場合は具体的にご書いて。これも OK としましょう。で、一応求人票の本題はここまでで終わりです。これを書いてですね、実際にそのいろんなシステムとかに入れるとですね、この後応募ボタンが出てくるんですけど、このプログラムで一番最後ですね、をサービスでつけているのは、同じような業種の平均年収どのくらいなのかっていうのをちょっと入れました。で、今ですね、ちょっと報酬のデータベースっていうのがあるんですけれども、そこから読んできたんですけど、どうもですね、観光業とかサービス業におけるデータが入っていなかったので、もう一度ですね、ちょっとこれ入れてみたいと思います。データなかったよと言ってるんですね。ちょっと一回やってみましょうか。サービス業に関する職業の報酬を調べてもらえませんでしょうか。もう一回見に行ってますね。このアナライジングって言ってこれくるくる回ってますけれども、これは私の方で調べたそれぞれの職業別のですね、データベースがあるんですけど、そこを見に行っています。出てきましたね。はい。ホテル宿泊サービス平均年収425万。その他旅行ホテル関連職平均年収370万と。というので、コンシェルジュのような特定の専門職の場合は、425万じゃ絶対採用できないと思うんですよ。で、一方で、このシステムアナリストとかコンサルみたいな1300万とか1200万でもないと思うんですよね。なので、この間のどこかということになります。だからおそらく600万、700万ぐらいの報酬を提示できればですね、かなり優秀な人が採用できる可能性が高まるんじゃないかということになります。ということでですね、今日は企業向け、採用担当者向け、あるいは経営者向けの方の動画でした。いかがでございましたでしょうか。このようなツールがあるとですね、いろいろいいことがあります。一つは人材紹介会社に支払っている費用の削減になる可能性があります。それから何よりスピードが速いですよね。ここで対話式でどんどん直せますんでね。
そういうスピード感ですね。はい。あとはノウハウの蓄積ですよね。自社でやっていくとですね、こういう求人を書くと反応がいいのか悪いのかデータが溜まってきます。いわゆるマーケティングの作業と同じですよね。お客さんを集めるのと候補者を集めるの、基本的にはマーケティングで同じなんです。ですので、これをですね、ぜひ使ってもらって、ちなみにこのサービスはですね、弊社のコンサルティングの3つぐらいある中の真ん中ぐらいのサービスで無料で使っていただけると。その間、コンサルティングしている期間はですね、使い放題ということにしています。それで、こちらなんですけれども、ダイレクト採用術、新刊でございますが、こちら。ね。ダイレクト採用術。はい。中小企業のためのダイレクト採用術ということで、そんな知名度がない会社でもですね、どうやって人を集めていくかという本ありますので、もし興味ある方はですね、こちらの本も買っていただいて、これ概要欄に貼っておきますので、購入してみてください。今日話したような求人票の作り方についても詳しく話しています。もしですね、採用困って相談に乗ってほしいんだけどという企業の方いらっしゃいましたら、概要欄にある連絡先にメールをしていただければと思います。ということで、今日も最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次回、さようなら。